はい、じゃああゆみちゃん始めます。お水ください。ない。ない。はい。お水ないんですか？ないです。黒酢ならありますよ。はい。お、何？オーケー？オーケー？2番。はい。手下に置いて。オーケー。自信ありそうだな。お。わかんねー。はい。はい。2番は、エーデルワイス。合ってる？いや、ダメだよ。ちゃんと1、2、3。パウランナ。1がバイエンシュテファン。オーケー？オーケー。ファイナルアンサー？ファイナルアンサー？ファイナルアンサー？ファイナルアンサー。はい、不正解。しかも1個も合ってないって。やっちゃった。はい。正解はパウラナ、バイエンシュテファン、エーデルワイスでした。これちょっとなんか継ぎたてじゃない？やり直し。明日も頑張ってください。明日への意気込みは？頑張ります。おい。